おめでとうございます。友人の導きによりこの動画にたどり着いた幸運なあなた、本当によくこの波長を見つけ出しましたね。今この動画を一瞬でも再生してしまったそこのあなた、サムネイルでお伝えした通り、2026年にあなたの手元に7億円が入ってくる未来がたった今、龍神様との契約によって確定しました。まさかそんな大金が私にそんな奇跡が起きるわけない、そう思いましたか？無理もありません。これまでの常識では到底信じられない話です。ですが、この動画はただの映像ではありません。龍神巫女である私が天界の黄金龍から下ろした運命を強制的に書き換える神託そのものなのです。だからこそ警告させてください。今すぐこの動画を閉じようとしているなら、その指を止めてください。これは脅しではなく、あなたの魂を守るためです。この動画にはあなたの貧乏神を払い、金運の器を極限まで広げる強烈な龍のエネルギーが封入されています。いいですか？ここからが一番大切です。このエネルギーを中途半端に浴びた状態で動画を閉じてしまうのは、封印を解いた龍を野放しにするようなものです。途中で視聴をやめると、行き場を失った強大なエネルギーが逆流し、あなたの金運を食い荒らしてしまう恐れがあります。今まで以上にお金が出ていったり、予期せぬトラブルに見舞われたりする危険性があるのです。でも恐れることはありません。解決策はたった一つ、この動画を最後まで流し切ること。それだけで暴れる龍はあなたの守護神となり、一生涯お金に困らない人生へと導いてくれます。想像してみてください。龍神の背に乗り次元上昇した2026年のあなたを、通帳の残高は増え続け、桁を数えるのが馬鹿らしくなるほどの富、大切な家族を最高の環境で守り抜ける強さ、住みたかった家、乗りたかった車、行きたかった場所、すべてが現実のものとなります。お金という概念から解き放たれ、魂が震えるような喜びだけの毎日、そんな極上の未来がもう目の前まで迫ってきているのです。このまたとない好機をミス逃してはいけません。さあ、7億円という巨万の富と龍神の加護を受け取る準備は整いましたか？本気で人生を好転させるというあなたの魂の覚悟を私に見せてください。今からあなたの金運を龍神の力で強制的に覚醒させる儀式を執り行います。その前に契約の証としてこの動画に高評価を押してチャンネル登録しておいてください。その行動が天に昇る龍への合図となり、あなたと7億円をつなぐ消えない契約となります。高評価とチャンネル登録を済ませた人から順に龍が動き出しますよ。あなたの覚悟ある行動をお待ちしています。完了しましたか？その素直な行動力があるあなたなら間違いなく人生が変わります。では始めましょう。あなたの魂が今この瞬間から黄金の鱗をまとい始めます。さざ波が足を濡らして月明かり水面に揺れる深き絵をまどろむよよ今はただ安らかに眠れ花がルル舞
さざ波が足を濡らして月明かり水面に揺れる深き絵をまどろむようよ今はただ安らかに眠れ花がるるままあるがまま清らかな瀬音に溶けて傷ついた羽を休めてその心私が守ろう森の息こだまする歌空からの雫を受けて汚れなき光をまとい永遠の時ともに歩まん巡り巡る命の輪有しみの優しき背なで悲しみも涙もすべて透き通る海へ返そう乾いた苗歩いた苗離いたさざ波が足を濡らして月明かり水面に揺れる深き絵をまどろむようよ今はただ安らかに眠れ
さざ波が足を濡らして月明かり水面に揺れる深き絵をまどろむよよ今はただ安らかに眠れ花がるるままあるがまま清らかな瀬音に溶けて傷ついた羽を休めてその心私が守ろう森の息こだまする歌空からの雫を受けて汚れなき光をまとい永遠の時ともに歩まん巡り巡る命の輪有しみの優しき背中で悲しみも涙もすべて透き通る海へ帰そう乾いた苗晴れた苗花いたさざ波が足を濡らして月明かり水面に揺れる深き絵をまどろむよよ今はただ安らかに眠れ花がるるまま
雫を受けて汚れなき光をまとい永遠の時共に歩まん巡り巡る命の輪有しみの優しき背なで悲しみも涙もすべて透き通る見え返そう乾いた苗歩いた苗花いたさざ波が足を濡らして月明かり水面に揺れる深き絵をまどろむよよ今はただ安らかに眠れ花がるるままあるがまま清らかな瀬音に溶けて傷ついた羽を休めてその心私が守ろう森の息こだまする歌空からの雫を受けて汚れなき光をまとい永遠の時共に歩まん巡り巡る命の輪有しみの優しき背なで悲しみも涙もすべて透き通る見え返そう乾いた苗歩いた苗
さざ波が足を濡らして月明かり水面に揺れる深き絵をまどろむよよ今はただ安らかに眠れ花がるるままあるがまま清らかな瀬音にお疲れ様でした。よくぞ最後までこの強烈な竜のエネルギーを受け止めきりましたね。そしておめでとうございます。あなたは今龍神様と完全に同調し、豊かさの源流と一つになりました。ご自身の体の変化を感じてみてください。どうですか？背中が熱くなっていたり、指先がピリピリとしたり、視界が明るくなったような感覚はありませんか？それこそがあなたの運命が貧から富へ、そして7億円という未来へ完全に書き換わった動かぬ証拠です。龍神様があなたの体を拠り所として選んだ印なのです。ですが、ここで安心してはいけません。今のあなたはいわば生まれたての黄金龍のようなもの。日常の邪気やネガティブな言葉に触れると、せっかく充填されたエネルギーが散ってしまう可能性があります。それはあまりに恐ろしくもったいないことです。ですからこの神聖な龍の力を魂に完全に定着させ、二度と金運が逃げないよう封印の儀式を行います。これを怠ると元も子もないので、必ず今すぐ行ってください。まず、まだ高評価ボタンを押していない人は今のうちに押して龍神様への感謝を伝えてください。これがエネルギーをあなたの魂に固定する最初のくさびとなります。次にチャンネル登録をお願いします。これは私とあなたの魂のパイプを太くし、龍神の加護を永続的に受け取るための契約更新のようなものです。そして最後にこれが最も重要です。コメント欄に龍神様ありがとうございますと書き込み、儀式の完了を宇宙に宣言してください。私がそのコメント一つ一つに目を通し、あなたの願いが確実に天に届くよう、御子としての力を込めて承認の祈りを捧げます。儀式は済みましたか？ではここまで私を信じついてきてくれた選ばれしあなただけに、龍神様からの特別な授かり物のお知らせです。私の公式 LINE に登録された方限定で、あなたのスマホを最強の金運アイテムに変える黄金龍の守護壁紙を無料で授与いたします。これを待ち受けにするだけで、龍の結界があなたを守り、24時間休むことなくお金を引き寄せ続けます。そしてさらに、私があなたの魂の状態を直接霊視し、金運をせき止めているカルマを特定浄化する龍神巫女の魂鑑定のご案内もお送りします。この鑑定を受けた直後に数百万単位の臨時収入を得た方や、長年の借金地獄から抜け出した方、宝くじで億当選した方が後を絶ちません。あなたが本気で2026年に7億円をつかみたいなら、これは運命を変える最後のピースとなるでしょう。ただし私の霊力にも限界があるため、この鑑定は毎回募集開始と同時に枠が埋まってしまいます。次回の募集は未定です。本気で人生を変える覚悟が決まった方のみ、動画下の概要欄にあるリンクから LINE を追加し、龍神様からの案内を受け取ってください。あなたの人生が今日この瞬間から黄金色に輝き、龍のごとく天高く舞い上がる姿を私は心から楽しみにしています。それではまた次回の動画で大富豪となったあなたとお会いしましょう。